皆さん、ごきげんよう。今回紹介するのは、2015年のドラマシリーズ、ジェシカ・ジョーンズのシーズン1。現代、ジェシカ・ジョーンズ。1話が約45分で全13話。主な出演は、クリステン・リッター、デビッド・テナント、マイク・コルター、など。ニューヨークのスラム街ヘルズ・キッチン。タフで腕の立つ私立探偵ジェシカ・ジョーンズは、人目を避けて静かに暮らしていた。ある日、彼女の元に行方不明者の調査依頼が舞い込むが、手がかりを探るうちにジェシカは奇妙な既視感を覚える。というストーリー。マーベル・シネマティック・ユニバースと世界観を共有する、ネットフリックスのドラマシリーズ第2弾の第1作。時系列的には、アントマンの後あたりに位置する。MCU 本家作品よりは大人向けのアダルトなシーンが多数あるので注意。アクションシーンは最小限に抑えられ、フィルムノワールのような作風で話のテンポがゆっくりめなので、スーパーヒーロー作品を期待すると肩透かしを食う。なおデアデビルと同じニューヨークが舞台だが、一部のキャラが共通している以外のつながりはない。ということで、評価は。Thumbs down.